いや聞くところによると寅さんが結婚20周年すごいでしょ。20年もおったんですよ。アホやな。そのうちでも何回いいでしたか。まあ家でぐらいはどっちが？私がや。旦那はいない。追っていたよ私。じゃ旦那は家でしょ。家でしょ。ないない。ないね。帰ってくも帰ってこんでよくても帰ってくる。トラさんのほんで子供一人やもん。一人が一人と連れて行くぐらいだったら出やすいわな。でもちびこの時でも今は肉そいから。それはどの人の友達とこ行くとか。いやだから実家に帰るとか。実家帰ったらすぐ電話かかってくるよ。あそうかそうか。で親もどこ行くの？友達と。福井まで行ったその時。福井県まで福井に嫁いだ子がおんねやんか、うん、絶対年賀状だ年賀状は来ねん年賀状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 だけ来んのさキョンコンほんでちょうどゴールデンウィークやってさ、うん、ほんでちょうどその時私の友達と家族で遊びに行くやんで子供連れて、うん、ほんで朝からバタバタするやんおにぎり作ったりちっちゃいおにぎり作ったりするのにさ、何にもせえへん何にもせえへんくせにさ、うん、子供の手伝いで着替えもさせへんくせにさ、うんまだやってんもう来んでとかでもうカッチンできてその後だから晩から向こうの実家に行くはずやって荷物は用意しとってんやんかせやからもうそのまんまちょうどええわみたいなそうそうそうそのままでよって謝ったけどさそんなんでアホかってなんでお前の家のなんか親にやっぱ心配するやんか喧嘩して出ていったのそんなんでそんなん自分が怒られたらええねん私怒られることないからさ怒られたらええねんえその理由は何何にもせえへんかったのにまだ遅いねん遅いって私ばっかり言うから怒って弁当作ったもんぶつけてんやんか私も腹立ってほんで結局友達来て心配したけどもう行こうって言っておっさんうちのおっさん掘ってその友達のとこの家族と行ってんやんか友達の家族とどこへ行ったの遊びにおうおうあ行ってよそれチケットとかはちゃんと取れたんかよチケットで行って買うチケットやもんいやいやでもゴールデンウィークなんかやったら、うん、取れた福井まで行こうもたら取れたサンダーバードとかあそんなええの取ってないもう鈍行じゃない、3時間からそのちびっこ連れて一つの子をそう一つの子を抱いてでもほんでまたあの戻って戻ってて1週間どんくらい帰れそんな長いこと話してるそれはええけど向こうにも迷惑かかったいやいやもうその子はいいねいいねいいねでその子もだって何回も家出しに来てきてもあそうなんや持ちつ持たれつ言われてるその当時は携帯とかもない時代私が持ってなかったでももうあるよなあるあるあるけど私もう家におるやんか子供が1歳やったらまだ20年もらってないもんなそうそうあるけど私は別にないから家の電話もあったしなるほどなるほどだからなんかないってあなたも旦那も直接連絡することはできへんそうそうほんでうちのそんな福井の友達の電話番号なんか知らんやん絶対年賀状なんかもいちいち見返せへんやん戻るきっかけは何で戻るいやもうそろそろあのじゃあ次うちの子の幼稚園っていうか近所のそのちびっ子たちのそのなんかあれがあるっていうので行けへんかったらさ子供にとりあえずうち一人っ子やから鳴らしたらなあかんやんせやから絶対そういう輪には入らなあかんわと思って行ったんかい20年なでも20年すごいっすよお兄さん何年持ったんですか俺でこれはねたまたまなんか今週やわ、はい、まあまあ別品な元嫁と久しぶりに飲みに行ってあ、今も交流はあるんですか今までちょっとなかったね、まあ、別れてから子供とか俺ずっと交流があったそれやったけどたまたまその、まあ、嫁の友達、ずっと、まあ、俺らそこグループで仲良かって、はい、で、その子から電話があってきて、うん、で、もう別れてたんね、19年から9年か、9年、19年に別れたから9年ぶりに、もうみんな50も超えたし、うん、もうなんやかんいろいろあったけども、もうええやんって、いっぺんみんなで一緒に飲もうやという話で、嫁はんの友達から電話があってきて、で、あの、元嫁も来るし、もう別に向こうが取ろうええよで行ってそれは何年ぶりでしたそう9年ぶりやでちゃんと喋ったのかなでちゃんと喋ってんけど、ね、いろいろ喋ってるうちに俺が知らんかったことがポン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 出てきてこんなことも俺知らんかったんやいうぐらいで話やってたらなんか、はい、ほんまは私プロレス好きでお前プロレス好きやったんかみたいなそれ9年間暮らしてる全然知らんかって俺が天竜源氏を見に行ってきてマジかよ、プロレスなんかって俺らの方が近いのに全然そんな話もしたことなかった、久しぶりに話し込んだわまた一緒にプロレスでも見に行こうかとか見に行こうか、チケットだったらまたやるわってちょうだいあ、ちょうどここそうやちまったあ、お前そうねこういうプロレスのやつやってるからなんかまあまあ、年月だったらまた別に会えるのかなとか思ってまあまあ、嫁は向こうちゃんと結婚してまあ今家庭あるけどね結婚されてるんですか、うん、そうですか、そうですか、まあ、今大体3組に1組が離婚する時代なんでまあ、3組1組離婚してて、まあ、その残りの3組の2組のうちの1組以上は
見たらもう家庭内別居というような、まあ、世の中の状態で20年も持つっていうのはこれすごいことなんですよ。この秘訣。え、ももちゃんは？僕は6年かな、結構小学校卒業やな。そうそう、6年か、まあ、やっぱりちょっと手離れる頃からや。そうで、それ今2回目？あ、僕はまだまだ独身です。その20年の秘訣をちょっとこうテレビ見てある方も今もう危機の人がたくさんいてあると思うんで、もう言いたいことはっきり言うたらええんちゃうかな。っていうかもう我慢やで。いやもう我慢してたらもう、いやいや旦那の方が我慢やで、女の方が我慢やったら言ったら悪いけど、お兄さんうち年末に結婚式したんですよ半ばに。ほんならちょうど結婚記念日やとか言うても忘年会とかちゃってさ、まともに帰ってきたことないから。それはけども結婚記念日を求めるのを言ったら女だけやからな。でも普通そんな時期だったらもうそんな時期に結婚する自体が間違ってる。毎回毎回とは言えへんけどさ10年15年で君の絵とかで帰ってこるよ。それはありますよね。その時はでもそれはちょっと旦那の付き合いも考えたってのでは。いやもうそんなだから諦めてるから。だからよくあるじゃないですか、テンポイントダイヤモンドとかで昔流行った、はいはいはい、そんなお金ない。テンポイント言うたら競馬の名前やないかい。あ、そうそうそう、その名前もあるけどね。なんかテンスアニバーサリーかなんかちゃうんですよ。でもね、聞きまして、はい、一番だからその離婚率が少ないのは職業なんや思います。想像つかんの。離婚がもうほとんどない職業。専業でしょ。でも先生。いや、ブブーっすね。先生も離婚多いです。多いね。だって自分でお金儲けしようだ絶対別れるやん、簡単に別れられるやんって言ったら。なんやと思います。芸人。いや、めちゃくちゃ多いじゃないですか芸人。あんた芸人やから。あんた言うな、芸人。一番仲間にするの船乗り。あ、ほとんどだから海洋出てる船乗りでしょ。旦那がおらへんことやな。3ヶ月間とか半年間ずっと太平洋とか回ってから帰ってくる、ほんでまた2週間ぐらいおってまた出ていくっていう、この夫婦が一番むっちゃええやん。そんな帰ってやっぱり距離が心とですって。めっちゃ出張多いのはええねだから。